はい、こんにちは、 JBS 武蔵野川合です。今回は守備を指導していくときに注意していただきたい3つのポイントについてお伝えしていきます。今回3つご紹介していくんですけども、1つ目は、よく言われる指導なんですが、最初からこう低く構えろっていう指導ですね。例えば手を地面につけて構えなさいとか、とにかく低く構えてから行こうみたいな指導がされてしまうと、実際その一歩目がしっかり出ていかないっていう現象が、起こってきます。大体の目安をご紹介しますと、良くない例としてはこういう感じで最初から構えてしまうってことですね。低く構えてしまって一歩目がこう出ない、足が緊張してしまうので一歩目が素早く出なくなってしまいます。大事なのは一歩目がしっかり出せていけるかっていうのがまず最初大事なので、あまり低く構えてしまうとどうしても一歩目が上に浮いてきてしまったりとか、素早く前に出られなくて逆にこう一歩目が出ないことでタイミングが合わせられないとか、バウンドをうまく読めない原因になってしまいます。なので少しポイントとしてはですね、こうリラックスできているかっていうのをまず簡単な目安として置いてください。で、例えばこう曲げれば曲げるほど、前のもも、ここが緊張してきますね。なのでイメージとしては立った状態で股関節を少し曲げて、前のももっていうのはあまり力を入れないようなイメージですね。そうすると一歩目がスッとこう出てくるので、この膝を曲げるというよりは股関節をちょっと曲げる、軽く曲げて力を抜いて、軽くジャンプしたりしても大丈夫です。この姿勢から一歩目を出していく方をお勧めします。実際のスタートの仕方は以前の動画で出しておりますので、概要欄の方に貼っておきますので、ぜひそちらもご覧いただければと思います。2つ目は、よくこう指導するときにですね、前に出ろ前に出ろ、とにかく前に出て取れっていう指導をされる方も多いかなと思うんですが、全ての打球を前で処理する必要は、ないといえばないです。なんでかというと基本的に守備は、アウトにすることが目的になるので、アウトにすれば問題はないですね。なので早くアウトにしようが、ギリギリでアウトにしようが、基本的にアウトになれば特に問題は起きないと思います。なので全て前に行って素早く全部処理しなきゃいけないってことではないので、もちろん前に出ることもあれば、少し早いだけだったら待って取ったりとか、難しい打球をちょっと後ろで取って合わせるということも、場合によってはありえますので、全部前に行こう前に行こうって意識が強すぎると、逆にこう体が前に突っ込みすぎてしまったりとか、衝突してしまうような取り方が多くなってくるので、全て前に出るわけではないっていうのも意識しながらやらないと、バウンドを合わせるってことに意識がいかないので、うまく、取れない原因になってきます。なので声かけとしては、一歩目はもちろんスタートを少し前に乗せて切ってくるんですけども、その後の前に出るかどうか、少し待ってこう反応して取っていくかどうかっていうのは、その選手の判断になってきますので、前に出た方がいい打球なのか、少し待って取った方がバウンドがあってその後送球しやすいのかっていうのは、打球判断をしていく必要があるので、そのあたりも考慮しながら、指導していくことが必要です。最後の3つ目は実際に補給していく時の話なんですが、こう補給をする時ですね、この時に、よく皆さん補給姿勢をこう練習されると思います。この姿勢でゴロ取りをしたりとか、この姿勢から、取って投げてたりしますが、これあまり、腰をよく落とせとか腰低くしろっていう風に指導されるんですけれども、先ほど言ったようにこうあまり腰を逆に落としてしまうと状態がこう上に浮きすぎてしまったりとか、その後ステップがうまく前に足が出ないっていう原因にもなってきますので、あまりにも腰を落としすぎて、膝がこうグッと曲がってしまうとその後の動きにつながってきません。なので過度に曲げるというよりは、先ほど言ったように次にステップが出せるような足の使い方が大事になってきますので、最初のこの構えの姿勢、パワーポジションと言われますが、骨盤を少し前傾させたような姿勢から、そのままこう取りに行って、ここであまりこうグッとそこまで落とすてしまうと前に行けないので、最初のスタートの姿勢ですね、この姿勢ぐらいでそのまま行ってきて取っていくぐらいのイメージで大丈夫です。なので腰の位置は結構高くても大丈夫ですね。どちらかというと股関節が曲がっていて前傾で、ある程度前傾姿勢で取れていくっていうようなイメージでいけると、その後のステップにつながってくるので、あまりにもこう落としてしまって、よく言われる基本姿勢みたいな、こういうどっしり構えた姿勢で取ってしまうと、その後足が出てこないっていうような原因にもなってきますので、少しこう言い過ぎというか強調しすぎてしまうと、そういう形になるので、そこは注意して指導してみてください。一つお知らせなんですが、 JBS 武蔵ではカルリプケンワールドシリーズというボーイズリーグ、ヤングリーグのアンダー12の世界大会の広報役として活動しております。8月末から8月中旬までアメリカの方で世界大会が行われるんですが、そこに帯同して日本代表を応援していきます。今回クラウドファンディングでも皆さんと一緒に応援できるようにクラウドファンディングも実施しておりますので、
ぜひですね一緒に応援していければと思っております。今回の動画は以上となります。この動画がためになったと感じたらグッドボタンとチャンネル登録をお願いいたします。ありがとうございました。